ノーツにちょっと迷いがあったね。そうね、 0.2 コンマ考える時間を作ってしまった。クロはそんなの見ないで先に行くから。なるほど。大丈夫大丈夫。クロさん、まあまあ確かに暴れないと勝てないしね、あそこ。クロは時間は見てないで。さあクロは時間を見ない中、今度は時間を見る2人、対戦相手は。いやー、そんなことないかもしれないじゃないですか。さあ時間とゲージと CS 剣はとにかく見てほしい。さあいいのが入って、さあ中央でコンボ決めていく、ローが家庭用の大会をちょっと8月ぐらい開くということで。なるほど。早速ゴールドを練習してるんですけど、ほんと最低やろ。なんかすぐそういうすごい魂胆が見え隠れしてますよ、もうすぐ。とにかく勝ちたい思いがいっぱいなので、まあ、それだったらローもあのエクセル用のカーマイン仕上げますよ。表裏と中下と F 式で食ってくカーマイン。いやだけど今作のカーマインよりはエクセレートのカーマインの方がいいかな、まだ。いやエクセレートね、大概だと思うんすよ、あれ。あっちの方がやっぱり表裏だけがね、絶対見えないよ、今の中下より。まあだけどそれでも減らないんだもん、今のより。あらこれはさあ、いいのが入って、さあ、しっかりと落とさずにストリートファイター5のサブタイトルを利用したプレイヤーが、まあ、瀬戸戦はね、ブッチってあのディゾルブが1個でもないと結構フォローがしづらいんで、まず最初の1個置きたいですね。目の前着地してしまう。さあダメージ取って固めて、この新しい連続技、おっと読んでいる。カーマイは結構インクリシーシーを落としやすいですよね、瀬戸を適当に飛んでると。まあそうですね、あれは。それはまあしっかり読んですれば魅力かなと。でもあれなんかあの下がって見てると、なんかあの瀬戸側が EX ペンドレーで逆に吹っ飛ばされる可能性あるんで、そうするとまあ相手に別の意識が生まれるんで。わあこれは痛い。最大クラスの指導だが届かない相打ち。今の打ちダメ勝ちしてますね。超おっと、何もないぞ。対応しているが、投げ、ああ CS も入っていく。さあ VO コンはできなかったが、とさあローもひよってますね。さあ届かない。うわー、半角ができない。しかもジャンプしたか今のは。あれタイミングじゃ詐欺がさないにもなるのに。これはゲージを結構回収させてしまいましたね。さあ理想的ってか、まあ今のラウンドは理想的な取り方をしたバルダムさん。さあ最終ラウンド、タッチ B が引っかかって、うわこれ3200だったっけ。なんか最高なコンボやるとそんぐらい減った。もちろん4000くらい減りました今のせいで。さあカーマインはあの B 昇竜に対してあえて半角取りやすいんで、投げる。しかもガード間に合ったってことなので、グラップできたかコマ投げは見ている。やっぱり画面見てますよ。いや大丈夫です、画面見てる、画面見てる。まあ、なんかさっき画面見てないみたいな話してたから、やっぱバルダさんも画面見ていた。しかしこれは画面を見ようがない、関係がないですね、あの技。あの連携抜けれないですもんね、今の状況じゃ。爆出をした可能性がありますね、しかも。うん、そうですね。さあというわけで、島崎竹内。さあ島崎さんもなんか久々に見たような記憶がある。越前では先月来てなかったですよね。さあ島崎圭康。さあ俺がの試合で暁でぶっ壊してやったけど、この暁はどうか。まあ、さあ島崎圭康対誰、竹内さんの暁です。さっき俺がの試合で暁で圭康で島崎は分からしちゃったんで。 なんで島崎さんって名前にエロゲのタイトルみたいなのつけてるの。分かんないっす。大丈夫、俺これ全然元ネタ何にも分かんないんだけど。劣化ドゥ、じゃあ劣化発火。あ、シューティングのゲーム、エロゲーではないと。知らない俺。それだけでちょっと違うぞと。なるほど。さあケイアスはね、本当にちゃんとやらないとちょっと分かんない方が本当に多い、うん、他のキャラの分からないとはちょっとわけが違うらしいです。なるほど、はい、いつ殴って消せばいいのみたいな。あー、まあ確かに、ね、しかもコパンで消してる人もいるんで。コパンは確か消えないんだよね。コパンでは消えないです、うん、ずっとコパン合わせてる人がいるって青木くんが言ってました。なるほど。そういうことか。だから B 以上の技じゃないと確か消えなかったような記憶があるんだけど。でボーパルジは飛び道具が消えないと、飛び道具が消せないと。なので基本的には肉弾戦に持ち込むのが最もトレーディー、うん、ボーパルジもじゃなくても A 波動は飛び道具無敵ついてるんで。
ね、空中も地上も両方で、ね、A 波動から22でキャンセルすると完全な飛び道具のところでも22まで発生するんで、そうね、その辺の今回ちょっとわからない仕様がいっぱいありますから ね、 そうですね、適当に飛び道具を打っていいのはこの状況だけですね。とりあえず打っていいのはこのタイミングかなっていう、うん、さあ寄ってケイアスがまた距離を離して立ち回り戻していく、これ結構めんどくさいですね、暁側もやってて。さあ島崎は結構ね、大宮では暴れるんですけど大会ではあんまり暴れないんです。なるほど。つまりフリープレイだと思って結構楽してるっていうか、ね、ゼロ円プレイです。あの大会だと昇進者なのかもしれないです。ガードが硬いフリをして端っこに連れていかれるがどうする。本当硬いフリですね。やっぱ投げるフリですね。ガーキャン、さあどうする。これはガーブン位置を変えて、まあ、いい指導ですから、これ3000近く確か減ったはず。さあ 2A、 これ浮いてる、誰もいない。しかしガードは間に合う。投げは抜ける。さあどうする、投げを抜けているからのパシジェ、島崎のぶっパシ。あっと位置が変わってしまう。さあワンチャンス、さあどうする。シャレにならないことになっているが VO が、今のは死んでたぞ。とことこ歩いてしまう。パラした。さあぶっ放していく。やる気がない。こいつ舐めてやがるぞ。はいはい。安定コンボで、さあダサい。今のはちょっと浅かったんじゃないですかね。いけると思ってたんですね。さあ島崎これで負けるのはちょっとメビウスと同じ感じになっちゃう。まずいですよ。さあ中央で奥攻め V を通してワンチャン割れる。竹内さんの暁これ痛いぞ。うわーボーパルジは。さあ JAC から有利取ってゲージもあるのでいつどこでも EX 電光弾が飛んでくるかわからない。さあここで入って有利中段。ガード硬い振りにも程があるでしょ。まあ一応暁の中段ってフレーム的にはウイの中段で一番速いから地蔵中段普通に当たってましたね。これは痛い。これは減りますよ。このキャラ投げからすごい減るんで。さあこれはさあ画面端置いてどうする。暴れつぶしを見せていく。さあ橋は動かさねえよと。さあひたすら我慢してる竹内さんの暁。さあここでこれは手出そう。いいよ。ガードしているが、サルト JDC 当たる。あ、暁じゃない、ケイアスの JDC も結構当たるんじゃないですか。まあ、当たりますね、そこそこ意外と早いそこそこ当たりますね、あれ。というわけで、ここは島崎の勝利。次はネジ白夜対時間切れ。時間さん、時間さん、あ、いましたね。この組み合わせこそフォノン使うべきじゃないですか。そうだね、リンネよりフォノンの方がいけるでしょ。ネジ、ネジ、あ、でもリンネ強いしな。ネジはちょっとやばいんで。ネジはやばいっす。ただの白夜だと思っちゃいけません。うん、仮にあの時間さんがこの組み合わせでフォノン使ったら、あのネジさんが深読みしたあのなんかうろうろした頃にノータイムで時間さんの攻撃が飛んできて死ぬと思うんですよ。そうですね。ただネジはやってのけますよ。ネジはね白夜使ってこんなに勝てるとは思わなかったって言ってるんで、この僕が勝率6割超えですよって言ってたんで自分で言って間違いないです。さあ上から飛び込んで触ってくる。さあネジの得意技護衛投げを避けることができるのか。あ、時間さんボタン押しちゃうから絶対赤くなっちゃいますよ。さあどうする。昇竜拳逃げたが昇竜が当たってしまう。これは痛い。届かないがいいガードしている。さあネジはさあ 2B、 暴れたわけじゃないんだろうが腹が立つ。 2B 波動拳の入れ込みがあ、またこれはいつものやつ。ちょっとてか減るな。おいこれ減るっていうか減ってもいいんだ。これをやめてくれ。これ無理やりつけないといけないんで。さあ、ね、これは時間切れはかわいそうな状況。うわっといいのが、これは届かないでしょ。さあ当たって上が消える。しかもネジ、ネジがなぜかボタンを押してしまう。ちょっと状況悪いですね。ゲージもないんで。さあどうする。あと一発。ガードしている、ガードしているが、しかしガードしているが、うわ寒い。これはかわいそう。いや上から押し付け合戦でしたね。 JDB 反応できないですから。あれもね、もうちょっと硬直増やしていいと思うんだけど、あの技あれはマイナス8ぐらいでいいです。せめて、反応できないです。今マイナス4だからさ、4だっけ5だっけ、そんなもんだったはず。5か6。
6フレは確定しないはず、まあ、だから時間切れみたいなやつがそうあのバケツとかいう人がなんかやってるんですよ気持ちよく。あれで飯を食われても困るんですが、おっと繋がっている、最悪だ。さあ位置が変わる。さあ投げに行ったところをやられた、やり返す。多段急降下キックか、これ多段です、多段ですね多段急降下です。さあ多段からのさらに多段で、さあこれは体力も大幅リードしたまんまで1時、次はゲージも200に近い。さああの位置で空ガードをさせても、あとねその JA の判定強すぎ、発生も早いよ、やべえぞあれ立ち状態で急降下までつながる時あるんで、素晴らしい性能が。さあここ久々の白夜のせいなのかコンボができないか、なぜ月中。さあ設置コンして、さあこれは画面してまだいかない、気使っていかないでやる、危ない。これ3これは200確定これあと1個終わった、これ終わったでしょ。あーギリ残った、ゼロドット、何のためにしかし何刺さっても死ぬ。さあ何のために入っちゃうからの、これはまだわからないですよ。いやでもこれ何か刺さっても死ぬんで、どうやって置き攻めするか、伝説の、うー腹立ちますねうー怖い怖いあー危ないあーいやまだでもこれはまだ死なないんで、白夜がむしろもう体力関係ないですよ、あと一発あれば、ね、このゲームは体力関係ないんで今5分なんでうっと時間切れさん、これまさか、これ時間切れさんまさか、はいはいはいからの、あこれ怪しいですね、しなーい、怪しい、ないな。さあどうする、白夜側何でもできる、おこれは急降下バーンちょっとあれ、あの障害ですかね、あれ安定した時点で置いたの分かってたと思うんですけど、ホールインワンしたねさあネジはとりあえず時間切れに助けてもらったという感じですねさあ次はセロ対オーシュイット、セロさんはいましたね、はい。さあ、1P 側がセロさんのバディスタで、2P 側がヒットさんの正当、これは殴り合いになるか、なんかシューティングになるかです。前回先週かなんかの時に対戦してたのを見て、シューティングでボコボコにされた瀬戸は見たことあるんで、なるほど、まあ、十分負ける可能性はあると思います。まあそうですね、まあだけどボタンを押して当ててしまえば、まあそうですね、ワンチャンある組み合わせなんで先に押すのも結構大事です。判定がお互い強いので、瀬戸の火力なら2回か3回で大体殺せるんで相手を、ね、バティスタは一応1回多く触らないといけないんですが、置き攻めがそうですねちょっとあるので拒否れないですもんね。これ投げる。さあ今のところ流れは最高にいいが、必要にサマーグラを潰す下段を連打してますあれ本当ムカつくんで、俺もやめてほしいです。あのね、しかも足払いの2段目から当たるとき大攻撃指導になってんのも良くないですねあれ出し切りでマイナス1も良くないと思うんですけど、ちょっと喋ってたらもう終わってないですかこれ。ああ本当ですねこれ終わりましたねこういうゲームか。あー減る、最後減るな。まあとは言ってもエクスレートから通常技の性能はフレーム周りは変わってないはず。インフィニットワース火力180ぐらいでいいですよさあっと受け身が取れないせいで繋がってしまう。全部赤ビートになってますけども、結構減るなおい。ちょっとさあ席置いて、さあ竜の波動拳が後から追いかけてくるような飛び道具。いやーうわっと、さあやはり投げ弾、これはグラを捨てないといけないんだが、おっと誰もいねえところで、あっと飛び道具出ない、正面シデウスが出ない系のやつですかね。あちょっとテンパってますねこれ。さあダメージ取って、ステラが一発800なんで、800一発当ててレーザー一発当てればそれだけで2000減るはず。そうです、レーザーは基本的に10発当てたら死にますそうですね。さあいいのが入ってしまって CS 剣も瀬戸に回ってくる。さあこれが強いですね。もう終わりましたね、うん、やっぱシード用っすね。これは先ほど同じ状況、あのダッシュ A とか見てると、あのスト5で竜の前捨てからの何かみたいなやつが潰せないのをちょっと思い出すんで、ムカつきますよねというわけで瀬戸の勝利。次は九郎対瀬戸さあ、次の試合が
ワンピー側が、ローさんの瀬戸、スーピー側が黒さんのメルカバー。今残ってんのが白夜、瀬戸で、反対側のブロックがメルカバー、瀬戸、ケイアス、ゴールド。なんかまあゴールドは1回しかやってないんであれですけど、うん、こういうてかスタンダードのキャラがいねえんだよな。ハイロ、ハイロドリンネスタンダードですよ。まあスタンダードか、スタンダードか。何がスタンダードだっていうのは、なんかリンネもゴロゴロしてるイメージしかねえんだよな。さあ下段下段で黒さんが触っていく。さあ黒はとりあえずローは絶対許さねえって感じなんで。さあ CS ゲージは取られてもいいからというところで、やはりゴシーが飛んでくる、ダッシュし飛んでくる。あのダッシュし、暁のダッシュと同じ使用用途で強いと思うんですけど、これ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 。さあ、ゴシーが結構痛いんですよね、地味に。怖さあ、指導が怖いので、全指導が怖い。うわまた同じ現象、さっき見ましたね、これ。さあ、黒ブチ切れ。あ、ごめん。さあ、メルカバはちょっと火力が足りないですね、やってても。いや、だから CVO はイカれてるんで、このキャラ。まあ、CVO はまあどのキャラも OK ですけど。マジやべえか、このキャラ CVO。絶対死んでくからね。これは、はい、太極的からの、いや、この指導は痛い。これ黒は練習してるのか、これ減るんすね。減るけど、あ、練習してない。さあ、とにかく攻撃を空振っても保険がかかるのがこのゲーム。さあ、カック。さあ、あとは付き合わねえぞというとこだが、よく見てください、体力は負けている。さあ、行っちゃダメですよ。さあ、これはなえた。いやー、潰せないですからね、なかなか。メルカバの攻撃発生スピードではちょっと潰せないですね。もう B 昇竜ぶっ放すしかないです、うん、消えたのに合わせて B 昇竜。まあ垂直ジャンビーが確かいけるはずなんですけど、こするしかない、うん、むずすぎる。さあ出てる上から体当たりして潰していく。画面端戻ってきて、さあどうする、ガーフの動きを見せて。うわ、さあ簡単にやる込みは破壊させねえぜと。受け身から最速 2B ですね。おーっと危ない、トース虫出して。なるほど。さあガードさせて中段からの抜ける。おお、今何やってました。いや多分 C ランダーではないね。そうですね、メディキあるんで。危ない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 、怖いですね。さあ権利が早すぎて来ない。お、拾えたが、これは浮いてるので届かない。あー、なんかこういうことやるしかない。届かない。空飛んでただけ、うん、いやこれ2ゲージあるんで、うわっと、チャンスはあるがちょっと怖い。さあガードを敷いて、お、拾えたなが、に引っかかる。さあ吸い寄せる効果があるので2段目は。さあゲージが100ある、どうする。うわうわうわ、出なかったですね。さあ無残な感じになって、ローこんな予定じゃなかった。さあなんか理想的な状況で取れてしまったが、っと合わせましたね。いやー、いい、これはいいヘリしますよ。まあめっちゃきついんで。つながっているが後ろにあるぞ。投げに行きたかったんだが、これはさあ半額でやれるのか、ローリンできない。あそこで駒投げをやった。あれは別の方向性で爆出を誘ったかのような3C でしたが、なるほど、そういう予定じゃなかった。クローと噛み合わず、投げが赤い。噛み合ってますね。これは低いダッシュ C。 FF 分かってんだよっていう暴れ潰しを見せて、さあ黒これ動きでお怒りなのがよく分かりますね、うん、そうですね。許せ、これ減りますよ、虫が当たると減るよ。うまく当てれなかった。メーカーまでやり込み不足が伺えますよ、6ヒット投げは。やり込み不足。さあ何食らっても締め体力なので、下手に動けない。さあこれは動いてしまった、クローの勝利。さあ次は、島崎と本気。さあ大変申し訳ないが島崎の勝利ではないのか。